俺はスペースマリーンの中では比較的ルーキーだ。経験を積んで、マリーンの活躍を世に広める夢を、いつか叶える。この間は急にすみませんでした。まさかうちらの船員が全員カルトだったとはやってられんぜ。近くにいなかったら宇宙のゴミなっとりました。この娘らはバトルシスター。彼女らは俺以上のルーキーみたいだ。とにかく助かってよかった。しかも俺たちの進路先が君らの母星とはな。いくつもの偶然が重なるなんて、まさにバトルシスターの奇跡だな。皇帝陛下のお導きです。毎日祈っててよかった。歌って正義ですわ。そうだね。まずは到着まで君らを見守るのが俺の仕事なんだけど、予期せぬ何かが起こらない限りは休暇だと思ってくれていい。オーディエンペラー。普通におとなしくしてれば雑談でもしてくつろいでていいってさ。でしたらぜひ、スペースマリーンについてご教授願えませんか？いいよ。じゃあ勉強させてもらいます。はは、勤勉だな。早速なんですが、スペースマリーンって何ですか？逆にいいかな？スペースマリーンをどこまで知ってるの？皇帝陛下の子です。クソ強いです。ターミネーターはジジイです。オーケーわかった。1から順に話してやるよ。あざっす。まず俺らは心臓が2つ、肺が3つ、睡眠なしでも戦えて、一般的な毒なら食べて栄養にだってできる化け物だ。正真正銘の化け物でしたか。こんなの子供に販売できないよ。しかも主人公サイドですせ。ほんとな、ヒーローのように宣伝してるけど、人間からすれば化け物さ。なんでいきなりネガティブから入るんですか？宣伝下手くそかな？ GW に怒られますせ。1から順に話すと言っただろ？マリーンを初めから話すならこんなの序の口だからな。まずはどうやってスペースマリーンと呼ばれる超人兵士が作られるか、その過程から説明するよ。スペースマリーンの材料は、英雄的な活躍や期待をされた、10代前半の少年たちだ。材料さ、なんたってマリーンの製造過程が過酷すぎて、いろんな形で消耗品のように命を落とす。製造過程で？製造過程よりも前から命を懸けているよ。何せマリーンの適性のあるものは10代前半の若者で、候補として見初められた時点で、英雄的活躍をしているものらさ。それは強い。中にはマリーンが決闘して選ばれるというケースもあってなんとかいい勝負をすれば候補として認められる。捨て頃なら負けんぞ。負けてもいいんだ。決闘の内容を見て査定するからね。なんだちょろいじゃん。これらで選ばれた候補生は、適正試験として過酷な惑星に放置される。過酷な惑星とは？大体はデスワールドと言われる、人類の生存に適してない星かな。どれぐらい適してないんですか？極寒、灼熱、有毒な大気、あるいは常に地殻変動が起きているような不安定な地質。生態系は遭遇する動植物のほとんどが人間を捕食するため、生きてる全てが殺しにかかってくる。それ死ねって言ってませんか？言ってるね。人間として極限を超えろという意味で、この壁を越えられるものこそがマリーンの適性さ。考え方が際立ってますよ。デスワールドの他にも、ハイブ惑星で適正試験をさせられた奴も確かいたな。文明圏でも訓練するんですか？そもそも有望な若者イコール強くたくましいのがほとんどだから、もともとデスワールドで叩き上げられたのも多いんだ。ならば育ち慣れたデスワールドよりも、ハイブのさらに仮想であるアンダーハイブの方が、そいつにとっちゃ難しい試練なんだ。アンダーハイブってハイブ惑星の最下層ですよね？そうさ、数千億人が住む巨大都市の最下層で、日光は届かず汚染された水と空気、法も秩序も存在しない帝国文明の地獄さ。ここで生き残るには腕っぷしの強さだけでなく、狡猾で冷徹なハイブ連中との関わりをどう攻略するかという、暗黒社会の起点も必要になる。当然というべきか、まだ幼い若者一人でこんな地獄を生き抜くのはほぼ不可能で、代替がなくなってしまう。もうちょいゆとり世代に近づきませんか？安心してほしい。一応蘇生処置は準備している。それ安心していいの？微妙だね。バラバラなったり捕食されたらどうしようもないからね。飽きませんやん。言ったろ？ほとんど生き残れないんだ。だけどこれも勝ち残ることのみを試されるのでなく、どのように今日まで生きたか、を審査の対象としているから死んで当然なんだ。父型にそこに落とすより過酷。蘇生されなかったらどうなるんですか？体が使えそうならサービターになるだろうね。ダメでも機械になってマリーンとして戦える。意識とかどうなってるんですか？このサービターに意識があったのは見たことないな。みんな従順だったよ。どんどんヒーローから離れていく。ここまでがマリーンの適正試験だ。思ったより100倍厳しいです。こりゃマリーンが増えないよ。手術してパパッと終わりでいいやないですか。そう思うだろうが、これらの厳しい審査は次の改造手術の適正を図る意図もあるんだ。適正試験を終えた候補生は、麻酔なしの改造手術を数年かけて行う。待って。地獄に続く地獄、長期でいられませんよ。ほんとね、生き残ってよかった、なんて思う暇もなく痛みに続く痛みが始まるんだぜ。じゃなくて麻酔くらい許してよ。人類の近代化が安定してた古代文明だって、麻酔前に食事すると窒息などの危険性が伴ったらしい。これは自律神経に深く関わる話で、臓器の移植が多いほど危険度が上がっていくんだ。確か心臓2つ、肺が3つと言ってましたから。それだって一部だ。他にもパワーアーマーと接続する器官や、骨となるバイパスを入れたりと改造しまくる。これらは単純な外付け機械でなく、細胞に馴染ませて体と一体化させないといけない。普通の臓器手術にも拒絶反応とか合併症とかありますけど、その辺大丈夫なんですか？大丈夫なわけがない。だから適正として徹底的にこれらに耐えれるかどうかを試されたんだ。全身に無機物有機物を突っ込まれる上に、睡眠中には膨大なマリーンとしての戦闘技術やらを教え込まれる。全部が終わるのは2年から4年くらいになるかな。もちろんこの手術過程でも脱落者はたくさん出る。脱落者はどうなるんですか？体が使えそうならサービター、ダメでも機械になってマリーンとして戦える。またそれかよ。と言ったのが製造過程だけど、結構エグいだろ？
ついてこれそう？発想、上司に騙された気分。キャベツ畑やコウノトリ信じてる乙女に未修正ポルノ見せつける下ビタさをメーカーに感じました。それは悪かったよ。じゃあ次は晴れてマリーになった話だから安心して聞いてくれ。信じますせ。これ以上乙女を汚さないでね。ひどかったら皇帝陛下に言いつけますからね。フォージエンペラーフォージエンペラー。晴れてマリーンになったら、スカウトに配属される。この時はみんな大好きパワーアーマーでなく、軽装のスカウトアーマーを着て戦うんだけど、これはスカウトとして参兵、潜入兵として少数の部隊として動くことになるからだ。いきなり少数で動くんですか？そりゃそうさ、マリーンは大体少数で動く場面が多いんだ。そうなんですか？コデックスとかだと大乱闘してるのに、マリンはミニチュアをブワーしないんですか？ブワーと大合戦は帝国防衛軍のお仕事だよ。そもそも帝国の戦争は、帝国防衛軍が受けたまわるわけで、マリーンは重要拠点の奪取とかが主任務だ。例えばどんなのですか？ゲームのスペースマリーン1だと、艦隊戦争の中で敵の機関に無理やり乗り込んで壊滅させるとかしたね。怖すぎない？戦艦は外に対しては強いけど、内部に戦車1台が侵入すれば壊滅するって話があるくらいだからね。ルシップって映画でゼノが船に乗り込んで一方的に被害出したシーンあったね。地上最強生物が輪に乗り込んで一方的に乗っ取る漫画もあったね。ウォーハンマーの話だけしなさい。何の話かわからないが、マリーンだって戦車の飛砲に耐えるアーマーを着込み、体当たりで軽トラくらいなら潰す力がある。まさに歩く戦車くらいの力に、戦術家としても超エリートが艦内に忍び込んで暴れればどうなるか。続きはスペースマリーンの一作目で体験しましょう。他にもドロップポットで敵の重要拠点めがけて上空から落下し、一気に制圧にかかったり、帝国兵じゃ潜れないカルトの拠点に突っ込んだりとかもあるね。敵地のど真ん中や本拠地に突っ込むなんて。理屈で考えたら地雷原に突っ込むようなもんじゃん。不可能な強行突破を可能にしてしまうのがマリーンなんですね。そうだね。簡単に言えば少数精鋭部隊がすること全部をこなすのがスペースマリーンだ。めっちゃ仕事多い。だから本当にマリーンでないと話にならないような戦場じゃないと、要請を許されないよ。言われてみれば、ミリタリムにもちゃんと少数精鋭部隊いますもんね。空挺効果できるテンペスタス、サイオン、あらゆる武器を使いこなすカサーキン。彼らのような少数戦術を、スカウトをこなすことで身につけるんすな。よく勉強してるね。教えがいがあるよ。とはいえ、あくまで本体をスムーズに動かすのが任務だから生存が優先され、そういう意味では新兵の訓練にうってつけなんだ。適正から製造過程に比べれば意外と堅実なんですね。そりゃ苦労していた新人マリーンなんだ。そう簡単に前線で無駄死にさせないさ。安心しました。人の心あった。苦労が報われたぜ。俺の場合、その後の初任務がハイブシップに乗り込めって命令だったんだけど。ハイブシップってティラニットの宇宙船ですよね。確かこんなんだったかと意味不明な形してますがな。ほんと、あの中ナビもほとんど効かなくて地獄そのものだったもん。一体どんな作戦だったんですか？奥のティラニットプライムを挑発して命令を送るシナプスを阻害しろというピンポンダッシュみたいな任務だった。それ効果あるの？ティラニットはシナプスクリーチャーがテレパスで指示出してるから、そいつが混乱すると結構な打撃なるんだとか。命をかける価値ある嫌がらせ。とはいえこの妨害任務、人数避けないからって2人で行くことになってさ。たった2人ですか？しかもスカウト卒業したばっかの俺と教会官という謎の組み合わせで。いやいや教会官なんでいるの？本来ならスカウトより優秀な工作員、インフィルトレーターやエンカーサーとかいるんだけど、大急ぎで招集かかって準備もままならず編成の時間も避けず、思いつきで生まれた部隊だったよ。だからってなんでお坊さんポジの教会官がいるんですか？若者一人を死地に向かわせてなるものか。導かなければ、若者を導かなければ。そうでした。この世界の P カッコプリーストの役はこうでした。戦場牧師が最前線でしばきに行くのがウォーハンマーでした。本来の戦場牧師は人間性を失わせない非武装守護者なのに。でも生き残ってるってことは決死の作戦が成功したんですよね。それがさ、見事なピンポンダッシュだった。秘伝の働きに皇帝陛下もお喜びだろう。効果、まあ本体の攻撃が普通に成功して。秘伝の働きのおかげだ。嘘下手かよ。真面目すぎるよ。怒らなかったんですか？自分より教会官がはるかに死にかけてたからな。いやめっちゃサイジングタロン刺さってますやん。何したらこうなるの？何度ピンポン押しても挑発に乗らないピラミッドプライムだったからさ、本ピンしまくったらさすがに切れて教会官が怠慢することになった。ピンポンダッシュ失敗してますよ。私はいい。眩しき若者を見てや。いや、大体誰も死にかけてませんよ。口だからって前に出すぎないでください。私は教会官だ。ブラザーの手本。警察任務で最悪の違反ですよ。うぐ。大丈夫？交換する？あ、ダメだ。見ちゃいけないもの見えてる。白い袖とまあこれがパワーアーマーをまとったウジンだった。いやウジンでハイブフリート乗り込めって。しかも教会官と二人きりのピンポンダッシュ。状況が異常すぎてすごいかどうかわからなくなってきた。だいぶ話したけど、リクルート、製造、教育機関、ついでにウジンまで話したね。ちょっと待ってください。まだ初歩の初歩しか話してもらってないじゃないですか。これだってだいぶはしょって話したよ。幼少時の英雄隊とか、訓練時代の地獄とか、手術は10以上の工程があるとか。今回はウルトラマリーンの一例だけど、スペースウルフ、サラマンダー、ブラッドエンジェル、アイアンハンド、レイブンガード、ダークエンジェル、戦団の特色によって全然違うらしいから、どっちにマリーンと言っても手順も作法も全然違うらしいから。もうお腹いっぱいだよ。じゃこの辺にしようか。フォージエンペラー。ま
さかほぼ初期の段階で授業一つが終わってしまうとは思いませんでした。はは、自分でも長いこと話したと思うよ。人間からマリーンに育つだけでも10年以上を費やすんですから仕方ないかと。そうだね、膨大な時間やコストに本人の資質、何よりどこより過酷な戦場を味合わされるから。いや、俺もこうして話せてよかったよ。今後ブラザー以外にマリーンを伝える機会なんてあるやら。でしたら、もう少しお付き合い願えませんか？話すだけでも憩いになるのでしたら、ぜひもっとご教授願いたいです。幅広く帝国を知る機会があるなら、積極的に学んでゆけと教えられてるので、ぜひ。俺からも聞きたいんだけどさ、君らの歌。俺の、まあ親みたいなんが関わってるみたいだから。よかったら教えてくれないか？当時エンペラー。そろそろ交代の時間だな。ブラザーのとこへ行くとしよう。燃やせ燃やせ聖なる炎を笑顔で上海万象系腐敗も地獄も真我を泣かし放題派絶対でさ。ブラザー違うんだこれは。いや、趣味はともかく、権利を利用してプレミアムライブを強要させるのは破廉恥すぎるかと。予想以上の勘違いをしないでくれ。こうして私たちは、マリーンについて少し教えてもらったお礼に、プレミアムライブでお返しした。強い裏腹に、一人のマリーンを育て上げるだけでも一言では話せないほどの道のりがあったこと。そこで戦うマリーンらの、意外に人間らしい一面を知ることができました。そんなマリーンの人間らしい一面を見れたのは、とどの修道会もお目にかかれないこの暗黒銀河の中でも珍しい、束の間の平和でした。